沼津市に新たな聖地の誕生です。昭和を代表する人気アニメ筋肉マンの常設ミュージアムがオープンし、朝から多くのファンでにぎわっています。今日沼津にはこんな行列が。4月29日肉の日にここ仲見世商店街に筋肉マンミュージアムがオープンしました。すでに200万以上の整理券が配られ、期待の高さが伺えます。 JR 沼津駅前の商店街にオープンしたのは、昭和を代表する人気アニメ筋肉マンの常設ミュージアムです。列の先頭に並んでいたファンに話を聞くと、今日何回並ばれたんですか？今日5時半ぐらいです。5時半、はい、とにかくもう筋肉マン大好きで、もうミュージアムできるっていうのを聞いて、もうなんとか来たいと思って、はい、一番に入りたいなと思って、今日ちなみに誕生日なんで、僕も、だからちょっとこう、なんか縁を感じまして、本当、小学校の時からもう金消しとか、あとはもちろん漫画もアニメも大好きだったんで、はい、もうずっと応援してました。筋肉マンの常設ミュージアムは全国でも初めてで、オープンを前に全国からファンが駆けつけました。筋肉マンミュージアム in 沼津オープンです。自ら筋肉マンファンを公言するプロレスラーのミノワマン Z 館長が直接ファンを出迎えました。館内ではアニメに登場する人気キャラクターたちの迫力ある等身大フィギュアが見られるほか、45枚にも上る貴重な複製原画が展示されていて、思う存分筋肉マンの世界を堪能することができます。 DC コミックのバットマンとかスーパーマン、あるいはマーベルのアイアンマンとかに負けないコンテンツだと筋肉マンは思っておりますので、これから世界に発信していければいいなと思っています。昨日行われたオープニングセレモニー。筋肉マンの作家ゆでたまごこと原作を担当する島田隆氏も登場しました。セレモニーでは原作に登場するトーナメントマウンテンの舞台が富士山であることや、島田さんと沼津の知人との縁などからミュージアムが沼津市でオープンすることになったことなどが語られました。これから沼津をモチーフにした超人出演させるご予定とか構想があったら教えてほしいんですけど。あ、面白いかもしれないですね。超人募集の読者たちに支えられてますので、だからそういうのもちょっと考えてみたいですね、本当に、はい。沼津市の新たな聖地として誕生した筋肉マンミュージアム。筋肉マンワールドを楽しんだファンたちは、短時間じゃ見きれない感慨深い、もう本当に小学校から、もう自分が生まれる前からやってたアニメなので、知らないこともまだたくさんあるんだなって、また今日だけじゃなくてまた地元なんで何度も何度も足を運びたいと思いました。私が好きで子供も今好きです。その影響で子供が好きだ。今日見てみて どうかな、やっぱり来てて正解だった。来て正解だ。大盛況のオープンとなった筋肉マンミュージアム。その様子を見て館長は、いや、もうなんか夢のような、夢の中の空間を僕も歩いている感じがします。ここからちょっと沼津盛り上げて、行きたいなと思ってます。